皆さんお元気でしょうか。スージーと申します。今回は魔王流のスカウトガチャをいろいろと引いていこうと思います。多分190連ぐらいかな。いつもからかい上手の高木さんの動画ばっかり上げてるチャンネルなんで、まあそういう方にはちょっと馴染みがないかもしれませんけど、転生したらスライムだった件っていう作品があるんですけど、これ僕好きで、でアニメも見てて、ゲームもねやってるんですけど、まあ、今回はそのガチャをねいろいろと回していこうと思います。というわけで早速行っていきましょう。無課金税なんで、これはなんだっけ、無課金税なんで、だいぶね持ってないキャラクターがたくさんいるんで、すごいいろいろと当たってくれたら嬉しいなと思います。早速星5が出ない演出は見た方がいいのかな。あんまりねこういう動画を撮ったことがないんで。お、いいね、夕方演出。エネルギーを検出しました。いやー来ないですね。ここでね赤いのがバーッとね来たらね結構熱いんですけども。おいおい、これってどうかな。おお、いいねー、赤炎。あんまりレベル100になってるキャラクターが少ないんでね、基本何が来てもらっても嬉しい感じです。なかなかね無課金でやってるとキャラがね集まらないんで、このゲームガチャ運で悪いんですよ僕基本的に。チケットでもなかなか星5がね出てこないし。いいね、誰だ。楽に死ねると思うな。お、ソエ、いいね。このソエはあんまり持ってなかったと思うから。おお、マジで2連抜き。トレーニーさん、いいね。土トレーニーさんは未だにね、もう重宝してるから超嬉しい。トレーニーさんめっちゃ好きよ。いいねー、素晴らしい。ありがたいですね。いや、幸先いいかも。なかなか引けないんで、ほんと。平和だねー。おっ、コミスドのエネルギーをけん。なっ！いやー、星4はね、やっぱいろいろと出てくれるんですけどね。じゃあ、特急スカウトチケット、こちらもラストですね。40連目。お、夕方。コク、コミスドのエネルギーを検出しました。難しいかな。こっちの確率は 4% ぐらいでしたっけ。いやー、ダメですね。40連。まあでも40連で星5、ね、2人なんで、まあまあまだいいかなって感じですかね、そっちは。じゃあ先に、チケットガチャ、こっちね、130連。工場のやつ残してますんで、これ、引いていきましょう。ヨウムとミューラン、両方ともね、僕持ってないんで、もちろん。もちろん持ってないんで。0.1% ぐらいでしたっけ、確率。ほんと、引けたら神よ。いや、もっと燃え上がれ、もっと燃え上がれ。マスを解放してくれ。うわーい、無理。なんで黒部3連なんだよ。そんなことある。これで60連目かな。60連目。いやー、演出すら入らない。コミスドのエネルギーを検出しました。いやー、ダメだね。パッパと言いましょう。パッパ。いつもこう、いつもなんですよ。おーっと、マジで？おー、ちょっと、予想だにしないタイミングできた。無演出だったから絶対来ないなと思ったけど。いいね、いいね。テンション上がる。おいおい、これって、やばいんじゃないか。やばいよ。誰が来るかな。お、誰誰。心得ました。あとはお任せください。あ、そうか、ああ、そうか、そうか。そうか、そうかですね。いいですね、バレンタインソーカーかな。カゴソーカーですね。カゴソーカーがすごく可愛くて、出た当時にめっちゃ欲しくて、どのぐらい回したっけ？天井まで回したっけな？天井あったっけ？すみません。なんとかガチャで地引きできた記憶がありますね、確か、当時。いや、ソーカー可愛いよね。うん、やっぱなかなかね、出ない。まあまあまあ、でも、そうか来てくれたんでね。全然 OK ですね。確率結構いい感じに収束してるかな ?4% だし。ね、30連したら、まあ基本1人来てくれるかなって感じだし。急がないとや
やばそうだ。なっ、もっともっとコスモを燃やしてくれ。お、いいね、いいね、結構いい流れかもしんない。ね、発言はね、なかなかまあ来ませんけど、全然貫突してないんでね。誰だ？じゃじゃーん、我こそは偉大なの。いいね、アリス、あ、違う、ラミリスだ。何を間違えてるんや。ラミリスいいね。まあまあまあ、ラミレス来てくれたんで上出来ですね。夕方からのな、おいおい、これってさっきの創価の話なんですけど、やっぱりマウリュのね、このアプリのすごい好きなところが、絶対に原作にはないようなエピソードをねやってくれるんで、そういうのねすごく好きなんですよね。結構記憶に残ってるのが、まあバレンタインもそうなんですけど、アリスとクロエが変身するやつ、変身するやつって言ったらおかしいな。ね、ナイトになるやつ。あのイベントとかね、すごい好きでしたね。絶対本家じゃないし、やっぱそもそもアリスとかクロエがね、フューチャーされるのも珍しいし、来ないね。やっぱり、ね、ゲームならではの演出というかイベントをやってくれるのはね、すごくやっぱ好きな人からすると嬉しいですね。まあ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 、まだまだまだ慌てるような時間ではないですね。演出ないはなしはちょっとな。いやー、いいね、夕方。あれだね、リムル様とミリムが全然戦ってくれないですね。ちょっとバトってくれないかな、一回ぐらい。あの演出も僕結構見てないと思うんですよね。発展しないね。平和だね。コク、コース度のエネルギーを検出しました。ラファエルさん、ああ。おいおい、これってからのからの来ないね。さっぱりですね。星4率だけ高い。何その星4率。いや、言うてる間にもうあと30連40連。コース度のエネルギーを検出しました。いやー、ラファエルさんリーチ来ないね。確定演出。おいおい、これってやば、やばいのが来ないな。結構来てなくない？ちょっとさっきから。なんか喋ってるからあんまり記憶に残ってないんですけど。結構スルーしてない？ちょっと。いやー、頼むよ。やばいやつ来てくれよ。おいおい、これって。いやー、ちょっと。ちょっと渋いですね。渋くなってきましたね。雲行きが怪しくなってきましたね。ラス20。チケットラス20。いやー。あ、でもさっきね、無演出からの星5ね、来たから。ワンチャン、あるよ。あると思いますよ。おいおい、これって。いやー、マジか。え、ちょっと待って。40連、50連ぐらい、ちょっと、ゼロじゃね？星5。いや、ちょっとプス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 してますね、ちょっと。ちょっと炎上してますね。確率燃え上がってんな。いやおいおい、これって。わあ、マジか。ちょっとチケットで星5なんか引かせねえよっていうね。いや、鉄の意志を感じるな。え、だってもうこれで130、40の170でしょ。170連して星5、え、4人だっけ、4人。いやー、あ、とりあえずこれ引いとこうか。2倍。いやー、これはね、単発ではなかなか厳しいかな。星4のゲットで、もう一つはどれだっけ、こっちか。 10% の方、
星5がね 10% でもね、僕この僕に任せてもらえればもう全然余裕ですよね。星3ですよね。星4すらもね、お前にも与えらんねえよってね。いやービオレ可愛いよね、ビオレ。このビオレね、やっぱいいよね、本当に。まあ、劇場版もね、見たんですけど、あのビオレもね、めちゃくちゃね、可愛かった。うん、素晴らしかったですね。というわけで、次のこの 1.5 周年のアニバーサリーですね。こっちのあの、ギーバージョンのジュレン、聞いていきましょう。いやー、このギーもかっこいい。ベルザーザーな、僕あんまりアニメの方でちょっとコットしか見たことがないんで、そんなにね、どんなキャラクターまでかね、あんまり把握してないんですけど、やっぱとてもなんかクールで、かっこよくて可愛いですね。素晴らしいですね。平和だね。夕方演出いいですね。いやー、ここちょっと発展してほしいな。さっきまでの確率をちょっとここで収束させたい。おいおい、これってマジかー。ダメかー。ダメだー。マジか。結果どうだ？どうだったっけ？やばくない？ちょっと。結構渋くない？これ。よし。ラストチケットを引いていきましょう。いやー、スキル統合の10連。いやー、ラファエルさん欲しいんですよね。僕、ラファエルさん確か持ってないんですよね。夕方。ちょっとだけ期待値が上がればいいな。ラファエルさんお願い！いやー、ラファエルさん無理。いや大丈夫、まだ魔素が溢れる可能性が全然ある。おいおい、これって、いやー発展しない。いやマジか、ちょっといやー悲しいな。いやまずいね。190連してソウエイ、ラミリス、トレーニーさん、ソウカの4人だけだよね多分。これどうなのかな、あの、交換でさ、これ、50連して僕、リムルさんも、ラファエルさん持ってないんで、ラファエルさん、これ交換するのワンチャンありだよね。もう回しちゃって。それか、どうしようかな。ね、1.5 周年アニバーサリーでビオレ引こうかな。どうしようかな。ちょっと悩むな。いや、うん。やっぱり、ラファエルさん欲しいわ。うん。普通に欲しい。もう、性能ゆいゆいじゃなくてさ、もう、欲しい。だって40連後したら、ラファエルさんね、確定ですよね。引こう！うん。ここは、そんなにまずくないでしょ、きっと。引きます。追加で、普通にオーブで回します。ラファエルさんガチャ。いや、うん、50ポイントで確定でもらえるなら、安いもんよ。もう、性能じゃなくて、キャラよ、キャラ。いや、もちろんね、ビオレもね、大好きなんですけど、可愛いし。ね、もう、映画も良かったしね。うん。いや、でもね、やっぱりね、ラファエルさん好きなんですよね、僕。で、ラファエルさんから、またね、まだアニメではやってませんけど、まあ原作ではね、進化してるじゃないですか。ねえ、もうね、めっちゃ好きなんですよね。本当にリムル様のいい相棒ですよね。これって、いやーマジか、だいぶちょっとラファエルさんに嫌われてる。いやーちょっと嫌わないでよラファエルさん。平和だね。この前あの魔王流やろうぜキャンペーンみたいなんで、自分のなんか魔王流の自己紹介カードみたいなね、公式が配ってたじゃないですか。僕もあれ推しキャラなんですかって書かれとったんで、あの、リムル様、ラファエルさん、シュナって書きました。もうね、この3人が僕推しなんで。ラファエルさん本当好きなんですけどね、全然ですね、マジで。ちょっと、うんともすんとも言わねえな。ちょっと待って、普通の星5すらも鳴りを潜めてるんですけど。もうラストです、ラスト。これでラファエルさんはね、確定ゲットですよ、本当にもう。いやー、ラストにちょっといい、いい、リアクションさせて。もうずっと無理ダメって言ってるような動画だからこれ。おっしいいねいいね、ラストに、いやーかましてくれてね。あらあら、そのお話とても興味深いですわね。
おお、マジでベルサードいいね。いや、まあ持ってるかな、持ってるはずなんですけど、うん。いや、いいね。ベルザードはもう何人いてもいいよ。いやー、ありがたい。もう最後の最後にお情けをくれた。いやー、これは運営さんに足向けて寝れねえな。もうワンチャン、もうワンチャンないか。グルーシとポビオのコンビで。いやー、ダメでした。ダメでしたが、ダメでしたが、ここでね、ちゃんと、リムル様、いただいておきます。ありがとうございます。あとは任せて、眠りにつきなさい。構成スキルを発動します。魔力の集約と変換を開始。タイダルテンペスト。全工程完了しました。いや、もうマジかっこいいんだけど。もう美しいよね。このラファエル・リブル様。本当にもうアニメでもね、大好きでさ、僕、あのシーンだけでも何回見たかってくらいね、もう繰り返し見てるんですけど、あのシーン好きすぎて。いやー、ラファエルさん権限しました。ありがとうございます。ありがとうございます。いやー、というわけで、チケットガチャ、はい。大爆死って言ってもいいのかな、どうなんだろう。まあちょっとね、辛い結果になってしまったような気がします。はい、どうしようかな。ビオレ引こうかな。ビオレ、あ、まあ可愛いし欲しいんだけどな。まあまあこの動画がじゃあ高評価高かったらまたガチャ動画出そうと思います。というわけで皆さんご視聴ありがとうございました。よかったら高評価チャンネル登録をよろしくお願いします。それでは数字でした。じゃあねー。